さあ続いては松茸町の流星さん。どこの花火大会より江南市の花火大会が一番好きです。実行委員の皆様、ボランティアの皆様、そしてきちんとルールを守る観覧車の皆様のおかげで小さい子も安全に花火が楽しめる、そんな江南市民花火大会が大好きです。この曲と花火のコラボは絶対最高。感謝の気持ちを込めてマン・ウィズ・ア・ミッションミレイの絆の奇跡をリクエストしますといただきました。炭治郎と禰豆子の絆を表現した花火と音楽花火の真骨頂である曲とレーザーと花火の連動を存分にお楽しみください。それでは江南市民花火大会2023、ラストの曲は絆の奇跡。どこへ向かう月明かりだけがただ一つの道しるべ。痛みも悲しみも拭いきれず冷めるこの胸の炎でさせない。あがために僕たちはこの想いを貫いて闇を咲き日の下で光さす日まで。たがためにつなぐ命交わりもつれる定め。矢の道山座の隅すべてなぎ払え。皆様大きな拍手を。素晴らしい花火の数々、最高でしたよね。皆さんまだまだですよ。ちょっとお待ちください。
花火を上げてくれた花火師さん、高木演歌さんに大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。そしてこの江南市民花火大会を支えてくれた全スタッフに大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。皆様のご協力で安心安全な花火大会進めることができました。さあ、そして最後は皆さん全員で一つになりましょう。荷物を持っている方はちょっと置いてもらって、最後は一本締めで締めたいと思います。いいですか。無事に花火大会が終わったこと、そして来年も続きますように願いを込めて一丁締めでいきますよ。皆さんお手を拝借よー。ありがとうございました。素敵な花火大会となりました。以上をもちまして江南市民花火大会2023を閉会とさせていただきます。ご来場誠にありがとうございました。司会は私天越義弘でした。どうもありがとうございました。それでは規制